はい、皆さんこんばんは。本日はですね、銃のご紹介ではなくて、今こちらに映っていますね VFC の HK46D、こちらをですねCO2 でなんとか撃てないかなと思ってですね、ちょっといろいろ調べてみたんですね。そしたらですねGHK のですねマガジン、こちらになりますけど、こちらをですねVFC と結構互換性があるということで、いくつかパーツを交換することによってCO2 化できるという記事を見つけたので、ちょっとそれを試してみたいと思います。はい、それで VFC にですね使用可能にするためにいくつかパーツをですね購入しました。まずですねこちらですね、はい、CO2 バルブキットって言ってですね、これエアガンオンラインさんっていうところなんですかね。はい。でこちらのですねバルブを多分交換するんだと思うんですけれども、まずこちらを交換します。あとですねボルトストップは干渉するそうなので、はい、こちらのですねこれも、ボルトストップステイというパーツですかね。こちらを交換したいと思います。あとですね単純にマガジンを CO2 化したものをですねフロント対応の銃で撃つとですね間違いなく初速がオーバーしてしまうので、 VFC のですねノズルもですね交換したいと思います。それはこちらですね、はい、ラテックのですね、これN パスが入ってですねノズルに交換して初速を適正化したいと思います。でちょっと初めてやるのでマガジンの分解とですね、あとノズルの交換、そして最後にですね試射して、適正に撃てるかというところまで試していきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。はい、それではまずですねマガジンをちょっと分解していきたいと思います。でこちらのですねネジを外していきます。はい、外れました。はい、そうするとこのように下から押すとですねマガジンが上に出てきます。で続いてこのバルブですね、これをちょっと交換したいと思います。はい、バルブが取り出せました。はい、それではですね新しいバルブをつけていきたいと思います。ですねこれ取り出す時にですねこのオーリングがですね中に残ってたので注意してください。一緒に取り出して先端につけてからここにつけてからですねつけるようにします。はい、バルブが装着できました。はい、続きましてですねこちらのですねボルトストップステイっていうんですかね、これをですねこれが純正なんですけれども、はい、こちらのですね、こちらアルミだと思うんですけど、こちらに交換していきたいと思います。はい、この通り簡単に装着ができました。はい、それでは元に戻していきたいと思います。はい、一応これでですね元に戻りました。あとですねまずですねガス漏れはしてないかちょっとボンベを入れて確認したいと思います。はい、一応CO2ボンベを入れてみたんですけれどもガス漏れは大丈夫そうですね。はい、それではですねまずこの GHK のマガジンが入るかどうかちょっと確認したいと思います。はい、一応入ることはあります。ちょっときついですけれども問題なく入りました。
それではですね、このまま打ってしまうと初速に問題があるので、今度はこちらの VFC のノズルを交換したいと思います。はい、じゃあまずはですね、通常分解したいと思います。はい、こちらですね、ボルト部分を取り出します。そしたらこのセンターのですね、ノズルを交換したいと思います。はい、それではですね、ここの六角を外したいと思います。はい、外れました。はい、続いてですね、ここにも小さい六角ネジがあるので、それも外します。はい、外れました。あと、ここですね、この奥にありますので、こちらも外します。はい、外れました。はい、ようやくこちらが外れました。初め分からなくてですね、結構横からドライバーとか刺したりしたんですけど、どうやらずらして外す形のようです。はい。あとですね、このオーリングがなんかもうなんかすごいこれネジロック剤ですかね。もうガチガチになってるので、ちょっと熱湯をかけてですね、修復したいと思います。はい、続きましてですね、ここにですね、シーリングがあるので、それを外したいと思います。はい、この通りシーリングが外れました。ちょっと苦労しましたけど、なんとか外れました。そうするとですね、はい、この通りですね、ノズルが取り出せます。はい、そしたらですね、こちらの新しいノズルを取り付けたいと思います。はい、一応ですね、シーリングが入りました。これでですね、一応、はい、ノズルの装着終わりです。あとはこの上の蓋を閉めていきたいと思います。はい、ネジの締め付けが終わりました。それではですね、この後ちょっと試写してみたいと思います。はい、初速もですね、調整して一応制限内に収めるようにしました。ちょっと調整もですね、結構シビアで、一応クリック感があるんですけれど、ワンクリックすると結構初速が変わっちゃったりしてですね、なかなか難しいところがあります。今ちょっと冬場なので、また夏場になってですね、どれくらいになってるかっていうのは見てみたいと思いますが、一応これでですね、CO2 で打てるようになりました。はい、以上でですね、GHK のマガジンをVFC 用にですね、使えるようにする、カスタムというかですね、分解動画と、あとはですね、VFC の HK416D のですね、ノズルをですね、N パス仕様に変えるといった動画は終了になります。この後少しですけれども、この CO2 での実写動画をお送りしたいと思います。よろしければそちらもご覧ください。はい、実写してですね、CO2 の方がですね、一発目はうまく出るんですけど、二発目がどうもプシュッっていうなんかうまくなんですかね、バルブが叩けてないような感じがしたので、ちょっと確認したらですね、ちょっと2箇所分かりました。まず1個が今ここですね、
このボルトストップちょっと外してるんですけれども、まずですね、このパーツがグラグラしてたんですね。でここに六角ネジがあるんですけど、これがゆるゆるになってたので縮めをしました。そうするとこれが動かなくなったっていうのが改善の一つになります。でもう一つはですね、この CO2 マガジンのやつなんですけれど、ここにですね別のパーツがあるんですね。でこのバルブはもうつけてるんですけど、このパーツはVFC の M4 系にはこのパーツをつけた方がいいって書いてあったので、416だったので私つけないでやっていたんですけど、ちょっと個体差かもしれないんですけど、このマガジンですね、この刺してこの下からグッて押してればちゃんと打てるんですね。だけど手を離すとですね、シューッといったような状況になるので、どうもですねマガジンが上下にちょっと動いてしまってるようだったので、このパーツをちょっとつけてみました。はい、こちらですね。これは単純にですねマガジンそこから押し出してここにパーツをはめてただ閉めるだけなので簡単に取り付けられます。でこの状態でやればですね問題なく打てるようになりました。なのでちょっと個体差かもしれないですけど、同じ現象があった場合はこのパーツがついてますので、これをつけてやった方がいいかと思います。はい、最後までご視聴ありがとうございました。またお会いする日まで。さようなら。